UberEats が自律ロボット宅配っていうのを開始したっていうことですね。これはこれで非常に面白いとは思うんですけれども、その余白がなくなってきてるんですよね。こんにちは。三上ヘンリー大臣です。本日はですね、三上ヘンリー大臣の気になるニュースということでですね、一つお話しさせていただければなというふうに思っております。今回ちょっと気になっているニュースはですね、UberEats が自律ロボット宅配っていうのを開始したっていうことですね。これがすごい気になるなっていうふうに思ってて、どういう経緯でこういうふうになったのかっていう話としては、UberEats Japan がですね、東京日本橋で、自律走行ロボットによるフードデリバリーサービスを開始するというようなお話なんですけれども、人材不足が主な理由だっていうふうに言ってますね。田舎とかで今現在 UberEats ってあんま走ってないことが多くて、若い人がいないからそういうところでロボット配送とかできたらいいんじゃないかっていうことで今試験的に日本橋でやってるらしいんですけど、これはこれで非常に面白いなとは思うんですけれども、反面人との関わり合いみたいなのがすごい薄れてきてることの分かりやすい事例なのかなっていうふうに思いますね。なんかで一時期話題になったのが UberEats の配達員が怖いからUberEats 頼めないとか、住所がわかるわけじゃないですか。ちょっと可愛い子が出てきたとかってなって、それに対してストーカー行為をしちゃうとかっていう人もいるっていうのは、それは女の子怖いなっていうふうには思うし、受け取る側も人との関わり合いが、を極端に怖がってるっていうか、そういうニュースがあったからそういうもんなんだっていうふうに思っちゃって、極端に怖がってるような人もすごい多いなっていうふうに思います。道とか歩いててもちょっと行く方向が一緒なだけで目の前の女性にすごいチラチラ見られて、なんかストーカーなんじゃないかみたいないうふうに思われることも自分自身もあって、こんなでかい図体でストーカーしてたら一発でバレるじゃないですか。なのにね、って言ってもね、女の人からしたらでかい男が後ろからついてきたらそれは怖いか、男でも怖いかね、それ仕方ないんですけども、人の関わり合いの減少が加速するんじゃないのかなっていうふうに思ってます。私は今下町に住んでるんですけど、下町はね割と通りがかりのおばちゃんが何回も同じ時間帯に会うとちょっと顔なじみになるじゃないですか。そしたらおばちゃんに今日も何々ねとか、短パンでよく外歩けるわねとか、ちょっといじりみたいなのしてきたりとかして、それって結構あったかくて、自分がこのコミュニティの中で受け入れられてるんだな、自分もそのコミュニティの一員なんだなっていうふうに認識できるんで、それはすごい大事なことなんじゃないのかなって思うし、実際の世界のコミュニティよりもネットの世界のコミュニティをすごい最近は大切にし始めてるような気がしてて、現実世界の煩わしさみたいなのから解放されてネットの世界に居場所を求めるような人がすごい多いとは思うんですけど、実世界に居場所を得れない人だっているわけで、そういう人たちにとって新たな居場所としてすごいいいとは思うんですけど、すぐにネットの世界って自分の都合のいい情報だけ入ってくるような状態、自分の都合のいい状態、状況にだけなるような世界にずっといたら、人本来の営みになるのであろうかっていう疑問が私はちょっとありますね。で、この UberEats の話に戻りますけど、やっぱり昔はね、歩いて食料を取りに行くっていうのが当たり前だった。で、そこで八百屋さんの店主の人とちょっと話をするとか、そういうのでもね、すごい楽しいじゃないですか。その物を買いに行くっていうとはまた別で、副次的に得られるものとして人との関わりとかがあったわけで、もう物が欲しいで頼んでそのまま来ます。でもその余白がなくなってきてるんですよね。人生っていうか行動みたいなのに。だから物が欲しかったら物を手に入れておしまいみたいな。物を手に入れるにあたっていろんなことが起きるよねっていうのが本来は
私たちの生活の中であったものなんですけど、それがどんどん失われていっているような気がして、どんどん人間のこの厚みみたいなのは薄くなってきているような、すごいこうスリムになってきているような気がします。効率的といえば効率的なんですけど、僕は基本的にはなんか真ん中が一番いいと思うんですよね。だからすごい効率的なもの、すごい効率の悪いものってこう2つあったら、どっちもやりすぎは良くないのかなっていうふうに思ってて、その中央の真ん中ら辺が一番なんか心地いいポイントなのかなと思うんですよ。だから効率ばっかを追い求めるような社会と、効率めちゃくちゃ悪い社会もどんどんこっちに寄ってってるような気がするんですよね。効率的な世界に。それはいいことではあるんですけども、そこをこう自分自身で認識することがすごい大事なのかなと思ってて、今自分がどっちの方に寄ってってるのか、効率的な方に寄ってってるな、たまにはちょっと効率の悪いことしようやとかね、で効率の悪いな最近、じゃあちょっと効率良くするためにどうしようか考えようかとか、そこでバランスを保つ、だからシーソーゲームみたいな感じですよね。この感覚ってすごい大事なのかなっていうふうに思いますね。まだ28なんていう若造ですけど、それでもなんかすごい楽しいなっていうふうに思いますし、なんかキラキラした時期なんかよりも全然今のがすごい楽しいなっていうふうに思います。自分がどこを今歩いてるのか、右に寄ってんのか左に寄ってんのか、ここを常に認識しながら、右に寄ってたらちょっと左に舵を切るとか、左に寄ってたらちょっと右に舵を切るっていう、そこはすごい大事なのかなっていうふうに思いました。はい。なんか UberEats に限らずの人間関係の希薄さ、言ったらちょっと危惧してるっていう話ですよね。危惧っていうよりかは、それはそれでいいんですよ。ただ自分の中で自分がどこにいるのかを認識しなきゃいけないってことを私は言いたくて、知らず知らずのうちに効率ばっか追い求めてたら薄っぺらい人間になっちゃうし、知らず知らずのうちに効率の悪いことばっかしてたら、それはそれで成果の得られない人間になっちゃうんで、心の豊かさと物質的な豊かさをバランスよく自分の中で認識するっていうことです。そうですね。確かに大事なことですね。そうですね。だからどっちが悪いっていう話ではないです。そうですね。あくまでも自分自身の中でそういうコンパスみたいなのを持ってる、方向を指し示す何かこう基準となるものを持ってることがすごい大事なのかな。確かにそうですね。はい、ということでですね、三上変理大臣の気になっていることシリーズ、今後もちょっと続けていこうと思いますから、ぜひ、お暇な方またご視聴いただければというふうに思います。ありがとうございました。バイバイ。最後まで見てくださってありがとうございました。チャンネル登録といいねボタンよろしくお願いします。ちなみにヘンリーさん、UberEats は使われます？たまに使えます。チップ渡すようにしてますね。プラスになることをしてあげたかなっていうふうに思うんで。